皆さん、こんにちは。今回は、アスナ・ベーチュデー・オードゥを弾いていこうかと思うんですけど、メゼーズ・ロゼリエ・片手裂剣・フル・フェル・ブレスト、これ弾いていこうかと思っております。アスナと、なんか勇気の、なんか、透明な方がちょっと、なんか映ってる、透明人間というやつですね。自然属性なしのダメージが25%上昇するフルバーストアビリティも欲しいね。血栓がついてますね。血栓とこのダメージ上昇までついてるフルバーストアビリティやばいっすね。で、今、ソロカオス全解放期間が来ててですね、ソロカオス全解放の間になんかソロカオス片っ端からベキベキにしていこうみたいな、なんか動画をちょっとやってるんですけど、なんか、確か今、あれですよね、モブが、道中のモブ狩り動画みたいなのをやってて、まあ、その間にこの動画出すのか、まあ、その後のソロカオスの時に動画出すのかわかんないですけど、この動画撮ってる時点だとちょっとわかんないですけど、ちょっとね、アスナのアビリティもね、いいのが当たったらすげえ嬉しい。あと、天使アスナとかね、なんかね、アスナのなんかいいやつ当たったら嬉しいんですけど、ステップ3まで行くとどうなってんの、これ。25%、25%なんだ。いや、いつも通りですね。まあ、それ以外にもいろいろね、アスナで欲しいスキルがあるんで、で、ステップ2もね、新星4アスナピックアップ1.3%という感じで、まあ、ステイ2で0.6500%がまあまあな確率で出るという感じで、とりあえずね、アスナベーチュデーオードゥをね、引いていこうかと思います。この中だと、もう始めたての人におすすめできるオーダーは、ない、あ、あるといえば、あ、いや、ないか。まあ、ロリポプルフとか、トツツインとか、これ狙っときゃいいのかな。でもね、下手に引かないで、パーラ3、パーラ4集めた方がいいと思います、俺は。あと、フルバとかね。フルバの、まあでも、やっぱ、これが一番おすすめじゃない？やっぱ、トツ、属性トツしかないんで、属性耐性受けないんで、まあ、これやって、今のうち引いてって、それで後に、パーラ3、パーラ4出たら、捨て子でね、出たら引くって感じがいいのかなって思います。まあ、とりあえずね、ちょっとね、まあ、引いていこうかなって感じで、まあ、ちょっとね、今回はミヒマル GT がね、出ないように、あ、何これ、血明騎士団の、なんか、背景。血明騎士団の、なんか、本部的なやつ、あれ、なんだっけ？なんかさ、このゲームさ、あれなんだよ、この血明騎士団本部みたいなやつさ、なんでさ、チャンピオンズルームみたいにしたの？普通にさ、なんか、他のさ、なんかその、グランザムだっけ？なんだっけ？忘れたけど、なんかさ、何階層か忘れたけど、いけるじゃん、確か。普通ゲーム内から行けた方が絶対なんかエモいというかいいと思うんだよね、SAO 勢的には。あ、これ最後だな。11連目かな。ステップ1だね。あー、3ビカリか。まあ、こんなもんでしょう。まあ、3、ステップ3まで6250チームか。2周、3周、3周ぐらいはいけるか。さすがに3周したら、まあ、出るでしょう。3周して出なかったらさ、バースデーで3周して出なかったらすげえ不思議。目がキョトンってなる、多分。キョトトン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 ってなる、多分。トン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 、日の目に飛んだわ、マジで。気分上昇、ミヒマル GT が来てしまった。ミヒマル GT はもう来なくて、もう来なくてええんですわ。ええんですわ。って感じで。お、フルバーストの演出。
が来ない。覚醒、覚醒、あ、これ普通に欲しいやつだ。これ普通に欲しかったやつだな、確か。確かそうだった気がする。なんか突破かなんかだじゃなかった、だった気がする。11連目フルバース転出欲しいね。フルバース転出来ない、何も来ねえ。アグレッシブかい。ほらやっぱ突一つ強化3バフ、突バフじゃん、来てるね。あ、いいもん、いいね。まあいいでしょう。もう一回引いてやろう。引いといてやる。今回は、なんだっけ、あの、直木賞の人。今回はこの賞もらっといてやるって、なんかすごいギョロッとした目で言って。ステさんはさすがにさ、ステさんの確定枠でこれ何も来なかったら小賢しすぎるな。まあ、天使アスナとか来たら許せるけど、あ、これ10連目だぞ。え、ちょっと待って、10連目？あれ、演出が何もない。何？なん、あ、持ってる多分これ。お、お、これ、これ、確定枠。フルバース天使。フルバース天使来い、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 来い。これは、フルバースト来い、フルバースト。アビリティ、おー、フルバーストアビリティ、これ来たんじゃねこれ。来た、来た、来た、来た。おー、来た。はじめまして。はじめまして。アスナと言います。アスナと言います。はじめまして。私、アスナと言います。やったー。これフルバーストアビリティ、これ決戦、あれ決戦、ちょっと待って、決戦が、え、決戦のフルバーって、あれ確かさ、俺持ってなかった。アビリティ、フルバースト、これさ、あ、同じ決戦の一つ3なんだ。じゃあ2枚入れるとかできないのか。まあ、できるっちゃできるけど、違うやつ入れた方がいいよね。効果かぶっちゃうから。なんか、2枚入れるとさ、ソードスキル側さ、フルバ2枚でさ、なんかできるじゃん。これ、これが1枚あるから、もう1枚フルバ入れたらさ、1回フルバやったら4発連続で打てるわけじゃん。それ良くないって思っちゃう。6に12、あ、あと2周ぐらいいけるね。気分上々。もうさ、ミヒマル GT もさ、いいよ、カジッコ暮らし。もうさ、これさ、再建以外ほぼさ、再建とアビ以外ほぼすっ飛ばしでいいじゃん、こんな。アビリツ、なんか来てくれ。なんで？なんで？名工技術はもういいよ。もういいよ。名工の、アグレッシブガイ。あ、これは11連目か。あ、なんでだよ。必殺スマイリング来るなよ、お前。直剣ぬはもういい。ケテテチョケツチョツケツヌンヌンヌンはもういらん。ケテテツチョット、あ、おけつに、おけつ牙王。おけつに剣をぶっ刺した牙王が。頼れない兄貴。もう頼れないやつはもう来んなよ。頼れねえんだからさ。頼れるとか言いはんのやめてもろて。頼れねえやつは頼れねえんだからさ、雑魚スキルがよ。もう来んな、マジで。どう、マジ、使い道なさすぎんだ、頼れない兄貴。頼りがいなさすぎる。アグレッシブガイとか、頼りがいとか、あ、来ないもん。これさ、背景椅子だけやん。机と椅子だけやん。これ11連目か。11連目なんか来るか。なんてことをするの、あんたは。ステップ5じゃねえ、ステップ3。侍の魂を持ったクライン先輩。これは、フルバーストアビは来ないでくれ。いや、さすがに名工技術。もう名工技術の、いいよ、もう名工技術は。カチャカチャ。名工技術のさ、あ、何が来るんだろう。
シルバースタービッド、あー、またかぶりか、もしかして。やめてくれよ。あら。はじめまして。はじめましてじゃねえよ。アスナと言います。はじめまして。私、アスナと言います。はじめまして。私、アスナと言います。はじめました。このゲーム。はじめまして。え、待って、これ。嘘だろ？え？これ確定枠じゃないの？なにこれ？なにこれ？持ってるんじゃね？これ持ってるんちゃう？え、待って、これ今のが捨てさんなの？え、待って、え、嘘だろ？ちょっと待って、嘘だろ？え？当たんないの、もしかして。嘘だろ？え？マザロザフルバ来ない、3周して来ないとかある？マジで、ちょっと待って、おかしくない？それはおかしいぞ、おかしすぎる。これが8連目名攻撃術、これ片手再起。あ、違う、次か、片手、あ、違う、あれ、あ、次はスティーチか。あ、びっくりした。3周目の捨て3かと思った。なんか、もう大詰めで捨て3になってる気分になってた。補欠剣牙王、カタンの開拓者アルゴ。おキュートな、待って、なんで飛ばしちゃったんだろう。待って。すげえいいんだけど。やばー、来た来た、これずっと欲しかったんだけど。やばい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 、これ、なんでエース飛ばしたんだろう。これマジで、最高なんだけど。やばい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 。もう神引きなんだけど、すでに。やばいんだけど。なんで飛ばしちゃったんだろう。飛ばさない方がいいか、アビリティ。なんでいつもさ、飛ばす方がいいのくんじゃね、もしかして。フルバースト演出ってか、4光じゃない、必殺スマイリング。ダークネススマイリング。これは6。あ、フルバースト演出来い、来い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 、お願い。おお、来た来た来たか、来たか、来た来た、多分来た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 、来い。あっ、はじめまして。私、アスナと言います。これさ、はじめまして、アスナと言いますってボイス合ってなくね、これ。なんかさ、いやーとかさ、あー、なんていうの、マザーズ・ロザリオーとか、なんか、わかんない。そういう掛け声あるのかな。いやーみたいなさ、ないの、なんか。いや、でも嬉しい。待って、狼アスナと、フルバー、どっちも当たったじゃん。しかもフルバービーの、自然属性なしのやつまで当たったでしょ。マジ最高じゃん。これ、マジこれ、あ、もういいって、もうそれは。はじめまして、私、アスナと言います。はじめまして、私、アスナと言います。あー、やったー、これ強いんだよなー、これが。あー、いや、ありがとう。あー、やった、マジ最高すぎる。あー、勝った。マジで、これさ、マジで当たると思ってなかったんだけど。これ副産物で来たの大きすぎる、マジで。ハロー、あ、これほら、待って、限界突破2回もした。待って、勝ちなんだけど、3周でこれ強すぎんか、マジで。最近俺、めっちゃ神引きしてる。やばいやばいやばい。これ、最高だろう。ダイナパイル、極光輪。やばい。これもめっちゃいいでしょ。これもめっちゃいいでしょ。しかもこれ、火属性だから、あの、火のバースト条件みたいな。これ極光輪。ちょっとね、モーション長いけど、極光輪俺持ってなかったから、これだけで嬉しいかも。上級再建術。あ、やったマジで、やったー、やったごめんね、なんか爆死動画出せんくて、俺引くまで絶対引くまんになってるから
当たるまで絶対引くからもう多分いや本当にやばいとまあ諦めるけど、まあ、最近はもう当たるくらいのジェムを貯めてきてるんで大体大体3周すればまあいいでしょうって感じがするんでなんとなくねバースデーは。あーよかったマジで。でも確定枠最後ね来てなかったから、もしね確定枠で来てなかったらちょっと絶望してたかもしんない。あーでもよかった。あーぶねマジで。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録していただけると次の動画作りのやる気が出ます。ではまた。